の世界早回りすごろく。まず振り出しはまず振り出しはあるとこし、係やら係長、課長に部長に市長さん、お役人がいっぱいのあるとこし。さてその次はヤシの実やらおさらいも、食べ物いっぱいいいところ、働かなくても生きていけます、おさらむむ。そしてそのまた次は世界で一番優れた民族が、空き缶ポイポイ、ゴミポイポイ、オクタオクタ共和国。あくたあくた。ブラックホールをくぐり抜け行ったところはこれまたちょっと変わった不思議な国は、バルンババルンババルンバ帝国。さてその次にプリンプリンが行ったところはキングとクイーンとジャックとポーカー、トランプみたいな万願王国。さてもさてさて、その次はネチアの伯爵夫人が住んでるネチア。さてその次に控えしはジャンポン、ただいま戦争中。お次はケンタッキーだよ。またまたパリー。そしてそれから海を渡ってカッタルカ。おまけにどんぶりかだよ。くたびれた。どうするお兄ちゃん、帰ろうか。さてと、今日は俺たちどこへ行くのかな。ねえプリンプリン、サイコロ振ってよ。私には分かってる、振れば2が出るわ。プリンプリン、それは予感でしょうか。もしそうなら私の立場がなくなります。いえ、予感なんかじゃないわ。それじゃあキーキキキキキキキオールツー。ほーらね。ってことはさ、1,2 だ。あは、出る出るだ。それいけデルーデルだと。ええ、みんなもう行っちゃったようですわ。プリンプリンもか。ええ、もちろん。どうなさいます、ランカ様。いや、わしはあの国はどうも好かん。しかしプリンプリンが行ったとならば、行くぞヘドロよ。あ、ペリンペリンのサーカス一座よ。プリンプリン、ペリンペリン、おめでとうペリンペリン。しばらくだねペリンペリン。お客がいっぱいで結構ですねペリンペリン。あ、モンキッキー、キーキキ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 キ。ねえみんな、入ってみない。よし。当然私も。ご覧の通り働いているんでございますですよ。この人たちサーカスの宣伝してるのよ。なんたって私たちは大人でございますですからね。お正月だって働かなければいけないんでございますですよ。お宅だってそうでしょ。学校はまだ休みでもお父さんのお勤めはもう始まって。何？
お父さん酔っ払って寝てる。羨ましい。ああ、奥さん。帰ろと。ああ、ちょっとちょっとあんた方、帰って寝るんなら私も寝ますよ。あ、そうだ。ねえ、あの人どうしてるかな。あの人って？ケチャップ。ああ、あの人だったら牢屋に入ってるわ。え？ケチャップ。あ、プリンプリン。あなたどうしたの？悪いことしたのね。それでこんなところに入れられちゃったのね。いや、それがちょっと違うんだ。違うって何が？まあ、ゆっくり話すからさ。待って、今ここ開けるよ。鍵は？うん、持ってる。さあ、どうする？君が入る？それとも僕が出る？私、嫌よ、こんなところに入るなんて。よし、じゃあ僕が出よう。この国のスーパゲッチ大統領やポリス長官のマカローニ夫人は一体どこへ行ったのだ？それが牢屋の中ですわ。牢屋だと？はい。わかった。え？クーデターだ。あの二人に反対する市民たちが立ち上がったのだ。そしてあの二人を逮捕して牢屋に入れた。クーデターは成功した。というわけだな。そうだろ、ヘドロ。いえ、それがちょっと違うようなんですのよ、ランカー様。あ、なんだ？手紙。誰から？スーパーゲッチ大統領とマカローニ夫人からですわ。読め、早くしろ。歓迎ミスターランカー、牢屋へどうぞ。なに？わしまで牢屋へ入れようというのか？どうだい？え？気分がスカッとするだろう？だけど、あなたスピードの出しすぎよ。なに？平気さ。ここらで一休みしようぜ。私目が回りそう。さあ、久しぶりにフィバ。あ、待って。その前に話してよ。どうしてあなた牢屋なんかに入ってるの？さ、俺のパパのスーパーゲッチ大統領とママのマカローニ夫人がさ、この国じゃ全然人気がないってことは知ってるだろ。せっかくの花畑を潰して兵器工場なんか建てようとしたからよ。そうなんだ。それでさ、大勢の市民が私たちに反対しているのだよ、マカローニ。そんな奴らは片っ端から逮捕して牢屋に入れるのです。しかし牢屋が足りなければどんどん作るのです。作っても作っても追いつかないよ。フィーバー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 。ねえママパパ、俺にいい考えがあるぜ。どんな考え、ケチャップ？ママやパパに賛成する人たちより反対する人の方がずっと多いんだぜ。ですから反対する奴らは一人残らず逮捕する。でも牢屋が足りない。だからさ、ママとパパと俺とママとパパに賛成するわずかな人たちが牢屋へ入っちゃえばいいのさ。それじゃあ私たちに反対する連中は？みんな牢屋から追い出しちゃえばいい。なるほど。だったら新しく牢屋を作る必要もない。名案です。さすがケチャップ。帝王学、つまり王様になるためのお勉強をさせた甲斐がありましたわね。というわけで、ママとパパと俺、今牢屋で暮らしてるってわけ。わかった？ええ、でもなんだか変だな。いえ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 、デスコでフィーバー。さあさあさあ、踊ろうぜ、かわいこちゃん、ぶりっこちゃん。いえいえ、フィーバーフィーバー。聞いてきましたわ、牢屋に入ってるわけを。おお、スーパゲッチ大統領とマカローニ夫人は何と言っておった？牢屋の中ほどいいところはないって言ってますわ。ここには泥棒も入らないし、強盗もゲリラもやってこないし、中から鍵をちゃんとかけておけばもう安心。食べ物だって朝昼晩ちゃんと届けてくれるのよ。もう天国みたい。牢屋の中が天国だと？呆れたもんだ。頭は確かか？そうだろう、ヘドロ。さあ、わかりませんわ。私、牢屋など入ったことございませんもの。今日はもうサーカス終わっちゃったみたい。みんなどこにいるのかな。あ、ライオン。ああ、こんな檻に入れられちゃってかわいそう。いいえ、
このライオンは幸せなのよ。そうかな。このライオンの故郷はアフリカの大草原。そこではね、自分の食べるものは自分で取らなくちゃならない。でもなかなか取れないから、いつもお腹はペコペコだし、それにライオンだって他の猛獣に襲われることがあるでしょ。だからいつも油断はできないし、私たちのサーカスにいて芸をすればご馳走はいっぱい食べられるし、夜になれば檻の中でこうしてのんびり寝られるし。あ、ライオンが何か言ったわ。寝言よ。夢でも見てるんでしょ、きっと。へえ、ライオンも夢を見るの？ねえペリンペリン、なんだろうこのメガネ。ん？ライオンの夢を見るメガネって書いてある。アフリカ大草原。ライオンは故郷の夢を見てるのね。故郷、祖国、私の故郷はどこなの？何さに波が寄せるように、懐かしさが心を洗う。見知らぬ故郷、私の祖国、果てしない海、その向こうのどこかに、限りなく美しく、この上もなく清らかな、愛に愛に愛に満たされたところ、それが故郷、私の祖国。あら、あなた方何してんの？あ、何してるのってご覧の通り働いているんでございますですよ。この人たちサーカスの宣伝してるのよ。なんたって私たちは大人でございますですからね。お正月だって働かなければいけないんでございますですよ。お宅だってそうでしょ。学校はまだ休みでもお父さんのお勤めはもう始まって。何？お父さん酔っ払って寝てる？羨ましい。ああ、奥さん。帰ろと。ああ、ちょっとちょっと、あんた方、帰って寝るんなら私も寝ますよ。あ、そうだ。ねえ、あの人どうしてるかな？あの人って？ケチャップ。ああ、あの人だったら牢屋に入ってるわ。え？ケチャップ。あ、プリンプリン。あなたどうしたの？悪いことしたのね。それでこんなところに入れられちゃったのね。いや、それがちょっと違うんだ。違うって何が？まあゆっくり話すからさ、待って、今ここ開けるよ。鍵は？うん、持ってる。さあ、どうする？君が入る？それとも僕が出る？私、嫌よ、こんなところに入るなんて。よし、じゃあ僕が出よう。この国のスーパゲッチ大統領やポリス長官のマカローニ夫人は一体どこへ行ったのだ？それが牢屋の中ですわ。牢屋だと？はい。わかった。え？クーデターだ。あの二人に反対する市民たちが立ち上がったのだ。そしてあの二人を逮捕して牢屋に入れた。クーデターは成功した。と言い、
それは予感でしょうか。もしそうなら私の立場がなくなります。いえ、予感なんかじゃないわ。それじゃあキーキキキキキキキオールツー、ほーらね。ってことはさ、1,2だ。あは、デルーデルだ。それいけ。デルーデルだと。ええ、みんなもう行っちゃったようですわ。プリンプリンもか。ええ、もちろん。どうなさいます、ランカ様。いや、わしはあの国はどうも好かん。しかしプリンプリンが行ったとならば、行くぞヘドロよ。あ、ペリンペリンのサーカス一座よ。プリンプリン、ペリンペリン、おめでとう。ペリンペリン、しばらくだね。ペリンペリン、お客がいっぱいで結構ですね。ペリンペリン、あ、モンキッキー、キーキキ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 キ。ね、みんな入ってみない？よし。当然私も。アキカンポイポイ、ゴミポイポイ、オクタオクタ共和国。あくた。ブラックホールをくぐり抜け、行ったところはいい。これまたちょっと変わった不思議な国は、バルンバ、バルンバ、バルンバ帝国。さてその次にプリンプリンが行ったところはいい。キングとクイーンとジャックとポーカー、トランプみたいな万年王国。さてもさてさて、その次はえ、あはははは、ネチアの伯爵夫人が住んでるネチア。さてその次に控えしはジャンポン、ただいま戦争中。お次はケントッキーだよ。もっともっと、いパリー、そしてそれから、いルビーを渡ってカッタルカ、おまけにどんぶりかだよ。あー、くたびれた。どうする、お兄ちゃん。帰ろうか。さてと、今日は俺たちどこへ行くのかな。ねえプリンプリン、サイコロ振ってよ。私には分かってる。振れば2が出るわ。プリンプリン、いうわけだな。そうだろヘドロ。いえ、それがちょっと違うようなんですのよ、ランカ様。あ、なんだ。手紙。誰から。スーパーゲッチ大統領とマカローニ夫人からですわ。読め、早くしろ。歓迎ミスターランカー、牢屋へどうぞ。なに、わしまで牢屋へ入れようというのか。どうだい、気分がスカーッとするだろう。だけどあなたスピードの出しすぎよ。なに、さあ、ここらで一休みしようぜ。私目が回りそう。さあ、久しぶりにフィバ。あ、待って、その前に話してよ。どうしてあなた牢屋なんかに入ってるの。さ、俺のパパのスーパーゲッチ大統領とママのマカローニ夫人がさ、
この国じゃ全然人気がないってことは知ってるだろ。せっかくの花畑を潰して兵器工場なんか建てようとしたからよ。そうなんだ。それでさ、大勢の市民が私たちに反対しているのだよ、マカローニ。そんな奴らは片っ端から逮捕して牢屋に入れるのです。しかし牢屋が足りなければどんどん作るのです。作っても作っても追いつかないよ。イエー、フィーバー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 。ねえママパパ、俺にいい考えがあるぜ。どんな考え、ケチャップ？ママやパパに賛成する人たちより反対する人の方がずっと多いんだぜ。ですから反対する奴らは一人残らず逮捕する。でも牢屋が足りない。だからさ、ママとパパと俺とママとパパに賛成するわずかな人たちが牢屋に入っちゃえばいいのさ。それじゃあ私たちに反対。働かなくても生きていけます。おさらむ。そしてそのまた